はい、マノチです。よろしくお願いします。パーベジャン2009 WBC モードやっていきましょう。今日から第2ラウンドですね。2次ラウンドですね。キューバ戦頑張っていきましょう。まあ強いでしょう。勝ちましょう。頑張ります。なんでこうなんつうか全体的に調子悪いかな。どうしよっかな。サード小笠原選手いきますか。でファーストに内川選手で2番どうしよう。じゃこのままでいいかな。これでいいか。これでいきます。あピッチャー涌井さんかな。あ内海選手宇都宮選手いきますか。よし、セペダ選手、グリエル選手、デスパイネ選手なんての俺知ってる選手でいいのかな。セスペデス選手なんてのも知ってるな。なんか名前は聞いたことあんな。よし行こうか。前々回のコメントで間の内低めに張りすぎじゃねってコメントあったんですけど、癖だろうね。昔やったプロスピの糸井選手の企画の時にの癖だろうね。間違いなくそこだわ。あと読みシステム、なんか真ん中ら辺にざっくり構えてて甘い球来たのを打った方がいいよというコメントがあって、寂しくない？なんか読みたくない？読みたくない。あとだいたい50球ぐらいでもうブルペン回してった方がいいらしいですね。絶対強いでしょキューバ。強そうだもんね。ちょっと能力チェックしようね。1次ラウンドだったらあんまりこう選手の能力チェックってのはしてこなかったけども、今日はここペトコパークから日本対キューバ、ちょっとまあ選手全体的にねざっくりですけど見ていきましょう。前回2006年の大会ではプール1から日本と韓国が準決勝進出を果たしました。実況は私谷口博明でお送りいたします。勝ちたいね。日本ご覧のようなスターティングラインナップとなっています。ファースト内川、キャッチャーは阿部。例えば、清宮君の背番号が21番でしたっけ。決まりましたね。なんかまあちょうど良さそうな番号じゃないですか。よし、サークル4、サークルチェンジ4。あいいですね、落差ありますね。あとスライダー、まずは1回の表最初の攻撃はキューバ、リードオフバッターはオリベラ。強くない？強くないか。強くない？なんか可愛くないもんね、能力がね。みんな可愛くないもんね。せいぜいこのマルティン君なんてのまだなんか見れるかなってぐらいでしょう。もう他なんか見れたもんじゃないもんね。なんか可愛らしいのいるなと思ったらピッチャーだったわ。可愛くないわ。これはダメだわ。投手出た。相変わらず特殊能力は全部3で適当にされてんのかな。キューバレベルになっても。あ、能力設定されてる。聞いたことあるな。チャップマンは聞いたことない。チャップマン、わかんない。なまら速いじゃん。164キロだぜ。
これマヤちゃんなんてのは可愛らしい名前ですね。よし頑張りましょう。ボール。あのね、まだ1球投げただけなんだけど、アウトサイドコーナーストライク。勝てる気しない。勝てる気がしねえな。スラブった。オッケー。赤点構えて。強そうだもん。使いました。ワンアウトです。多分今ねキューバーの選手たちは気づいてないだろうね。俺は勝てる気しないというのはね、あくまで相手を油断させるための言葉だから、ね、厳しいところ。勝つ気しかないから。決めてきました。さあ1球目ストライクから打ちました。いライト落下点。一郎掴みました。ツーアウトです。宇都宮ライトフライに打ち取りました。バッターセペダ。サークルチェンジなんてのはあれかな、決め球とかでいっていいのかな。さあ初球ストライクから直球外れました。球数何本でしたっけ。第2ラウンド90だっけ、85だっけ。85か。ストライク。ツーストライクワンボール。次は4球目サークルチェンジボール。多分ゲームの使用上空振りストラックアウト。85球も投げれないでしょう。あと9は相手だと多分打たれるから、最後は空振り三振。まあ50球ぐらい1回の表がいった時にやっぱブルペン回しましょう。まあ、ロングリリーフに涌井さん、マー君あたり持ってきてって感じになるかな。これから攻撃に入ります日本。さあまずは1番一郎。チェンジアップはボール、うん、さあ1球目ボールから外角高めいっぱいストライク。ワンストライクワンボール。高め打った。ショート掴んだ。ワンアウト。どまいどまい。一郎内野ゴロに倒れました。バッターは中島。今日あれですね、なんかムネリンがいないっていうのが。真ん中高め決まってストライク。ちょっとあれなんか嫌ですな。流し打ちどうだ。ライト。わあ惜しいね。中島ライトへのフライに終わりました。俺が打つのであればチェンジアップでしょうね。これは。チェンジアップはボール。このチェンジアップですね。が甘いところに来たら打つって感じかな。インサイド高めいっぱいストライク。直球外れました。さあこのラソ君嫌ですね。まっすぐ見送ってストライク。さあ平行カウントから直球打った。ナイスプレイ。うわうまいね。送球スリーアウトになりました。最後は内野ゴロに倒れました。いやこれさ、今回は4番クリーンアップヒッターからの攻撃です。先頭バッターは4番グリエル。おそらく引っ張った。サード取った。打たれるからグリエルサードゴロに倒れました。バッターはマジェタ。俺の方もねあれですな、ストライク決まった。ヒットは重ねていきたいな。まあ結果的に点が早い。なんだろう、外のボール球打った。打てない感じの試合にしたくない。ツーアウトです。そうなったらちょっともうきついと思う。マジェタサードゴロに倒れました。バッターはデスパイネ。スライダー見送ってストライク。さあ初球ストライクから内角低め打った。ショート掴んだ。宇都選手は完璧だものね。キューバまたしても三者凡退。もう初ヒット内から出そうぜ。この回は4番クリーンアップヒッターからの攻撃です。先頭バッターは DH 稲葉。アウトサイドコーナーストライク。さあ1球目ストライクからチェンジアップボール。うわ全然見えてなかった。チェンジアップはボール。いいよ。さあバッティングカウントになって外れた。ボール真ん中に構えとこう。そして5球目外れた。フォアボール。今のわざと外れ、わざと外す必要はないもんな。バッターは内川。とりあえず塁に出ました。内側際どいボール。ノーストライクワンボール。一二塁間抜いてやるよ。さあ2球目高め際どい球ボール。打った長修司。オッケー。ナイバッチ。ものにしたい。これはものにしときたい。さあガッツ何気に初打席ですからね。まっすぐに送ってストライク。さあ1球目ストライクから内角低め見送ってストライク。外角低めストライク。逃し三振。3球できっちり仕留めました。そして迎えるバッターは注目の福留。ボール外れた。さあワンボールから
外角外れたボール、ノーストライク2ボール。外角低め決まってストライク。さあバッティングカウントからスライダー外れました。ワンストライク3ボール。直球見送ってストライク。投球テンポなまら早くない？さあフルカウントから、これはバットの根元。投球テンポ早いんだけど。っています、ゆっくりやろう。次が7球目、内側。うわー、三振。手が出ません。やばい。いや、せっかくチャンス作ってんのに。低めギリギリいっぱいストライク。初球まずは入れてきました。さあ初球ストライクから、内角高め見送ってストライク。インサイドコーナー打った、ファウル。さあ4球目、内角打った、抜けないか、くそ。2塁へトス。まだ投球テンポ早かったね。これから攻撃に入るキューバ、この回のトップバッターはセスペです。まっすぐ見送ってストライク。さあ1球目ストライクから、インサイド引っ張った、サード取った、ワンアウトです。完璧だね。セスペです。内野ゴロに終わっています。よく抑えてるね。外角低め打ちました、ファールボール。さあ1球目ファールから、決まったストライク。一つ外してボール、ボール外れました。2ストライク2ボール。第5球は打った、引っ張った、あーっと、はい、ツーアウトです。バッター、パレ。お腹すいた。スライダー見送ってさ、朝撮ってるわけね、これね。朝ごはん食べる前に撮ってるんだけどね。スラブ、お腹すくね。ショート掴んだ。スリーアウトです。キューバ、またしても三者凡退に終わっています。日本、この回の攻撃はチャンス作ろう。先頭バッターは9番岩村。2回の攻撃みたいなことをできれば、初球見送って、そのうちどうにかなるんじゃないかな。ワンストライクノーボール。さあ初球ストライクから、アウトサイド空振り、あっという間にツーストライク。1球外してボール。残り球が35か。さあ4球目、インサイドわずかに外れた。危ねえ。岩村よく見ています。さあ平行カウントになって、ボール、インサイドに変化球。さあフルカウントになって、流し打ちは、よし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 、送りましょう、送りましょう。前ヒットを放ちました。さあこれでノーアウトランナー一塁。チャンスを作るんだ。まずは一塁牽制。まずは1球目、低めギリギリいっぱいストライク。バントシフトやだな。さあ1球目ストライクから、ボール、直球外れました。ラソ、今の投球でちょうど40球目になります。さあ3球目、アウトサイドボール、ワンストライクツーボール。さあバッティングカウントから、ボール、チェンジアップ外れました。次が5球目、アップアンドイン空振り、結局遅れん。さあフルカウントから、チェンジアップ打った、サード取った、一塁はどうか、判定はセーフ。バッター中島、今日2打席目。初球外れました。さあワンボールから、一塁ランナー走った、高めギリギリいっぱいストライク。よし、第3球はツーシーム打った、ファール。変化球ボール、インサイド、ツーツーピッチからチェンジアップ打ちました、ファールボール。中島粘ります。あー、当てないで。バットが出ません。厳しい。バッターは3番青木。スライダー見送ってストライク。1点欲しい。牽制球です。さあ初球ストライクから、アウトサイドコーナーストライク。無理だ、 今のは無理だ。一つ外してボール、2ストライク1ボール。チェンジアップ打った、ショート取った、スリーアウトです。序盤3回を終了。なかなかあれですな、難しいですな、点取るのな、難しいですな。試合はこれから4イニング目に入ります。右バッターボックスはトップバッターのオリベラ、これが2打席目になります。まっすぐ見送ってストライク。2巡目こっからですな。さあ1球目ストライクから、打ちました、ピッチャー取った、ワンアウト。もう1巡目はね、自分でもびっくりするぐらいうまくいってるから。バッターはエンリケス、第1打席はライトフライ。
サークルチェンジ打ちました。高いバウンドになった。さあ初球ファウルからスライダー打ちました。おいショート取った。ツーアウト。エンリケスショートゴロに倒れました。よく押さえてるね。いや俺今これ宇都宮選手どこまで行くかっていうの全く分かんないけど、さあボールワンピッチャー変えるの怖くなるねこのレベルは。バットの先端。あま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 あ、まあ、打たれたくはないけどね。セペダライト前ヒット。いつか出るのにそれが今出た感じ。ツーアウトで出てよかったね。初ヒットがね。サークルチェンジ見送ってストライク。さあ2球目アウトサイドコーナー打ちました。青木落下点構えて取りました。スリーアウトになりました。ファーストランナー残塁。4回の表が終わって、さあ なんやかんやでここまで来たな。0-0で4番クリーンアップヒッターからの攻撃です。先頭バッターは DH 稲葉。最初の打席はフォアボール。内側際どいボール。ほい思いっきりアウトローに食らずだ。ストライク。アウトサイドギリギリいっぱい。直球見送ってボール。さあバッティングカウントから外角高め空振り。バットが空を切りました。2ストライク2ボール。2-2ピッチからインサイドコーナー。稲葉よく選んでいます。さあフルカウントになって内角えぐるスライダー空振り三振。このラソ君はちょっと厳しいけどももう60球でしょ。スライダー見送ってストライク。ワンストライクノーボール。さあ1球目ストライク。早々に下げちゃうこの子。これはダウンステアボール。ちょこのラソ君なんかまともにどうこうなる気はあんまりしない。チェンジアップ外れました。幸いなことにボール球結構放ってくれるからインサイド高め見送って球数は重なっていくでしょう。さあ平行カウントになってチェンジアップ打った。ナイバッチエラーエラーバッター小笠原今日2打席目。まずは一塁牽制ストライク。アウトサイド厳しい球。第2球はこれは見送ってボール。いいよ外際どいボール。いいよ。さあ4球目スライダー見送ってストライク。ツーツーピッチから外角外れたボール。ラソ今の投球でちょうど70球目になります。さあフルカウントになって低め打ちました。ファールボール。いい粘れ粘れ粘っています。さあ7球目スライダー打った。三塁線フェアだ。一塁転送一塁線。まあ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 、まあ、バッターは福留。ボール直球外れました。甘い球来ねえかな。そして2球目スライダー見送ってストライク。チェンジアップ見送ってストライク。ツーストライクワンボール。外れたボール。クドメよく見ています。次が5球目空振り三振。クドメ2打席連続三振。大丈夫大丈夫大丈夫。もう77球投げさせて。これから攻撃に入ります。キューバこの回のトップバッターはマジェタ。今日2打席目初球はボール。さあボール1からストライク。いいよ。第3球は打ってこれは平凡な当たり。ピッチャー取った。ワンアウトです。マジェタ内野ゴロに倒れました。バッターはデスパイネ。最初の打席はショートゴロ。スラーブ見送ってストライク。さあ初球ストライクから高め際どい球ボール。ワンストライクワンボール。第3球はサークルチェンジはボール。外れました。さあバッティングカウント。怖いねインサイド引っ張った。サード取った。よしツーアウト。デスパイネサードゴロに倒れました。宇都宮選手すごくない。宇都宮選手がすごいわ。外れた。宇都宮今の投球なんか今まともに試合できてるの本当宇都宮選手のおかげだわ。外角低めいっぱいストライク。サークルチェンジボール。ワンストライクツーボール。第4球はあっと打ち上げた。取りました。スリーアウトです。最後はセカンドフライに。ピッチャー変わってくんねえかな。変わんねえか。これから攻撃に入る日本。この回の先頭バッターはじゃあラソ君はこのイニングで終わりだよ。アウトサイドコーナーストライク。さあ初球ストライクから直球見送ってストライク。空振り三振。全くタイミングが合いません。厳しい。
厳しいけども大丈夫、チーム全体でこのラスト君をどうにかしよう。アウトサイド高めいっぱいストライク、まずは初球決めてきました。さあ2球目、直球ボール、直球ボール、よし。さあバッティングカウントから内角高め見送ってストライク、ツーツーピッチから流し打ち、どうだ、オッケー、ナガチュー、よしよしよし、レフト前ヒットを放ちました。さあこれでワンアウトランナー一塁、続くバッターは一郎、ここでタイムを取りました。キューバピッチャーを変えてきます、ゴンザレス、今日2番手としてマウンド、デスパイネ選手、セスペデス選手を変える意味は何かあるんでしょうかね。ちょっと見せてくださいね。まあやってみないことには分からんですね。チェンジアップ、ボール、ノーストライク、ワンボール。さあボールワンから流し打ち、よし、ナイバッチ、ナイバッチ、ナイバッチ、流し打ちが出てる間俺は調子がいいはずだ。レフト前ヒットを放ちました。さあこれでワンアウトランナーは一塁二塁。さあ1球目アウトサイド、ここものにしたいな、絶対ものにしようぜ。初球ストライクからツーシームはボール、アップアンドインギリギリいっぱいストライク、直球見送ってボール、中島よく選んでいます。さあ平行カウントになって外れた、わ今全然見えてないかんね。さあフルカウントになって流し打ちは、あーちょっと待って、アウト、ダブルプレイ、あんなさ自分の身長ぐらい飛ぶと思わないもん、ね、1ランナー残塁です。前半しょうがない、しょうがない、外のボールが待った、セカンド取った、ワンアウト、いやこういう試合展開になると思ってなかったですね。インサイド低め見送ってストライク、まずは初球決めてきました、ワンストライクノーボール。さあ初球ストライクからボール、低めわずかに外れた、ストライク、ナオト厳しい、ボール、低めの変化球、ツーストライクツーボール。さあ平行カウントからアウトサイドコーナー打った、危ねえよ、バレー粘ります、危ねえよ、インサイド引っ張った、サード取った、ツーアウト、よしちょっとブルペン行ってきますか、なんか全然内海選手疲れる様子ないけどもね、一応入れときましょうかブルペン、涌井さん入れときますか、でちょこっと時間差でマー君とか入れましょうか。外のボール球打った、でっかいの怖いの、ホームランとか来たら怖いね、あー危ねえよ、いいよいいよ、サード掴んだ、スリーアウトになりました、よし、そろそろ点取ってあげよう、そろそろ点取ってあげよう、これから攻撃に入ります日本、この回の先頭バッターは青木、今日3打席目、インサイド高め見送ってストライク、初球まずは入れてきました。さあ初球ストライクからストライク、アウトサイド厳しいところ、インサイドアウトして左へ、ワンアウトです、何君たちすごい得じゃない、サードライナーに終わりました、バッターは稲葉、チェンジアップ見送ってストライク、さあ1球目ストライクから打ちました、デスパイネ落下点に入った、どんまい、センター掴みました、ツーアウト、稲葉センターフライに終わりました。今日ヒットを放っている内川、今日3打席目、スローカーブ見送ってストライク、さあ初球ストライクから、真ん中打ちました、よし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 、内川ヒットを放ちました、日本今日ッッバッターは小笠原、今日3打席目、スローカーブ見送ってストライク、さあ1球目ストライクからボール、緩いカーブ外れました、ツーシーム外れてボール、先発ピッチャーよりはやりやすいかな、
さあバッティングカウントからストライク、インサイド厳しい球、ツーストライクツーボール。さあ5球目、空振りストライクアウト。うまい。中盤終わって依然ゲームはこれからセブンスイニングに入ります。先頭バッターは指名打者エンリケス、これが3打席目になります。インサイドコーナーギリギリいっぱいストライク。さあ初球ストライクから内角低め打った、阿部定位置です。取りました、ワンアウトです。エンリケスファールフライに終わっています。今日ヒットを放っているセブンダー、被安打1でしょ宇都宮選手。外角低めいっぱいすごいね。あ、2? さあ1球目ストライクから内角低めいっぱいストライク、2ストライクノーボール。1つ外してボール、2ストライク1ボール。内角ボール保った、ヒット。いやー今なーヒットになっちゃうんだね。2打席連続ヒット。さあこれでワンアウトランナー1塁、バッターはグリエル。9番ここまで2安打、スライダーはボール、ノーストライク。ちょっと疲れ見せてるよね。ワンアウトランナー1塁、さあボール1から打った、引っ張った、どうだ切れるか。危ねえ、嫉妬した。打った、バットのやや根元、ランナー一塁に戻ります。俺だって飛べるもの。ショートライナーに打ち取りました。バッターはマジェタ。ロビンさん行こう、ベストの状態までもうちょっとだけど、もう行く。宇都宮選手よくやってくれました。ここでタイムです。日本ピッチャーが変わるようです。涌井今日2番手としてマウンドに上がります。てかあれだ、俺時間差でマークに入れようと思ったとき忘れてた。入れとこう。よし、内角低め見送ってストライク。さあ1球目ストライクから高めボール抜けました。なんか少し力が入った、ちょこちょこなんか嫉妬するな。投球練習からしてたよね。外のボール黙った、ライトからサードへ送球。絶対打たれるわけにいかんぞ。何ダイソー、ここでタイムを取りました。9番ダイソー起用します。マルティン1塁に入りました。ターニングポイントか。いや待て、ここを抑えれば次の攻撃すげえチャンスになるんだろう。バッターは6番デスパイネ、今日3打席目。カーブ見送ってボール、ノーストライク1ボール。さあボール1から引っ張った、ファールボール。なんだこのやたらと嫉妬する感じ、怖えな。低め見送ってストライク、引っ張った、フォークだ。アウトサイドコーナー打った、ファール。デスパイネ粘ります。さあ6球目、外のボール黙った、岩村。よし、このちょっと涌井さん怖いね。なんであんな嫉妬したんだろうな、たまたまかな。ここですね、ここで点取りましょう。これから攻撃に入る日本、この回の先頭バッターは福留。ここまで2打席連続ストラックアウト。9番守備を変えてくるようです。マルティン代わりましてペドロソ、ファーストに入ります。デスパイネ代わりましてマルティン、センターに入ります。さあ初球ストライクから、インサイドギリギリストライク、2ストライクノーボール。このカーブやだね。ボール1球外した、ファースト掴んだ、一塁ベースを踏んでアウト、ワンアウト。九度目内野ゴロに倒れました。バッターは阿部。必ず3打席目になります。めっちゃ投げるもんこの辺に。スローカーブ打った、どうだ入るか、入って、入って、くそフェンスに当たった。阿部送球の間に二塁、間に合う、よしよし、よかしたよかしたよかした。あと少し高ければホームランという当たり。さあこれでワンアウトランナー二塁。ダイソー、どうしよっかな、片岡選手いきますか。日本ダイソー投手狙い目ですね、インコースのカーブですね。入りました、初球はストライク、そして2球目、これはボール。
チェンジアップ見送ってストライク。うわ、投げてこねえ。第4球はツーシーム見送ってボール。ツーツーピッチから落差のあるスローカーブ。くそ、絶対物にするんだぞ、絶対物にするんだぞ、ここだぞ、マジで。1安打。初球って出た。よっしゃー、ナイマッチ、ナイマッチ。一郎、左中間深いところへのタイムリーダブル。さあこれで2アウトランナー2塁。スローカーブ見送ってストライク。さあ初球ストライクから、これはボール。そして3球目、低めわずかに外れてボール。さあバッティングカウントになってストライク。うわー、遅いもの。バッティングカウントになってボール、外れた。次が6球目、空振りストライク。うーわー、チェンジアップかけど、欲しかった1点を取ったぞ。キャッチャー変えようね。1点を追いかけます。キューバ、先頭バッターは7番セスペデス。これが3打席目になります。守備交代、石原さん。これ日本守備を変えてくるようです。ちょっと待ってよ、待って待ってよ。石原キャッチャーに入ります。ブルペン大事な、これ涌井さんもう一人くらいちょっと行ってもらうから。もう藤川選手入れときましょうか。で、マー君の肩が温まったらこのイニング出しましょう。ボール、涌井さん頑張って。さあ1球目ボールから、多分このセスペデス選手だけだと思うから、やるのは。スライダー見送ってストライク。ワンストライクワンボール。カーブ打った。うわー、ちょっと厳しい。入った、ホームラン、同点ホームラン。カーブを見事に。いや、なんだろうな、こっちすげえ苦労して1点取ったのに、なんか簡単に取られた気するわ。いや、もう頼む、マークに行こう。ここでタイムがかかります。日本ピッチャーを変えてきます。田中、今日3番手。いやー、いい勝負はしてきけどね。とりあえず抑えよう、抑えていこう。打った、初球チップ、ショート掴んだ。ワンアウト。バッターはパレ、これが3打席目になります。初球見送ってストライク。初球まずは入れてきました。いやー、ストライクから逃げ切りたかったけどな。まあしまいですね。追い込んでいます。1対1。外角低め打った、高く跳ね上がりました。ピッチャー取った。よし、パレ内野ゴロに倒れました。バッターオリベラ、今日はここまで3打数ノーヒット、今日4打席目。縦方向スライダー外れました。そして2球目、直球ボール。おー、入ってねえか、入ってねえのか。セーフティーバント。え、サード掴んだ。スリーアウトです。オッケー、なんかかっこがついな。8回の表が終わって1対。今ブルペンどうなってんだ。ここでタイムです。キューバピッチャーを変えてきます。ゴンザレス、今日3番手としてマウンドに上がります。ゴンザレスすごいな。まあブルペンいいかな、このままでいいかな、とりあえずは。はい、オッケーです。チェンジアップシンカースライダーね。シンカー外れました。とりあえずは青木選手なんとか出てもらいましょう。そして2球目、高めいっぱいストライク。そして3球目、
ストライク、村本厳しいところ、ツーストライクワンボール。うわー、もう徹底してそこだったね。バッターは稲葉、今日4打席目。外角高め決まってストライク、初球まずは入れてきました。さあ1球目ストライクから、アップアンドイン決まってストライク。うわー、なんかめっちゃ高めばっかくんな。一つ外してボール、低めに張んなくていいのか、大丈夫か。スライダー見送ってボール、真ん中に構えよう、真ん中に構えておこう。さあ平行カウントになって、低め打ちました、ファールボール。稲葉粘っています。第6球はインサイドアウトして左へ、掴みました、ツーアウト。稲葉サードライナーに終わりました。前の打席でヒットを放っている内川、今日はここまで3打数2安打。初球は外角高めいっぱいストライク。第2球はアウトサイド高めいっぱいストライク。なんなの、なんでみんなここら辺ばっか投げてくるの。外角高め、おお、ちょっとそんな、なんでそこばっか投げてくる。厳しい。日本3人。さあいよいよ9回に入ります。先頭バッターは指名打者エンリケス、今日はここまで3打数ノーヒット。ここでタイムがかかります。日本ピッチャーを変えてきます。藤川今日4番手としてマウンドに上がります。ここを抑えてさよならといこうや。直球見送ってストライク。さあ1球目ストライクから、内角打った、グラブを弾いた、セカンド取った。 OK、エンリケス内野ゴロに終わっています。バッターはセペダ、ストライク。第2球はアウトサイドコーナー打ちました、ファウル。そして3球目インサイドコーナー打った、ファースト掴んだ、よし。一塁ベースを踏んでアウト、ツーアウトです。セペダファーストゴロに終わりました。バッターはグリエル、今日はここまで3打数ノーヒット。今日4打席目、ボール、インサイドわずかに外れた。さあワンボールから、決まったストライク。いいよ。第3球は直球外れました、ワンストライクツーボール。さあバッティングカウントになって、インサイドコーナー、危なかったね、今の危なかったね。ショット取った、スリーアウトになりました。最後はグランドボールに打ち取られました。ピッチャー変わんなよ。これから攻撃に入ります。日本この回に先頭、ここら辺だろう。今日はここまで3打数ノーヒット。今日4打席目、真ん中打った、徹底してそこら辺構えてっかんな。さあ1球目ファウルから、強振空振り、追い込んでいます。2ストライクノーボール、ボール1球外した、ボール外れた。さあ平行カウントになって、シンカー外れました。さあフルカウントになって、高め打った、抜けろ、あー、野球必ず来るな、必ず来るぞ。内野ゴロに終わっています。バッター福留、ここら辺には必ず来る。今日はここまで3打数ノーヒット。アウトサイドコーナー見送ってストライク、まずは初球決めてきました。さあ初球ストライクから、アウトサイド急に怖くなった。長主人、落ちて、福留レフト前ヒットを放ちました。さあワンアウトからサヨナラのランナーが出ました。どうしようかな、どうしようかな。石原さん、送りバントいきますか。まずは一塁牽制、無事に送れたら大事出しましょう。これは当たりません、ストライク。第2球はこれは見送ってボール、ワンストライクワンボール。
ここで送ってきました。一塁線微妙なところ、どうだ、ペドロソタッチしてアウト、スコアリングポジションにランナー送ってきました。今日ヒットを放っている岩村、一打サヨナラの場面を迎えています。ムネリン行きましょう、出しましょう、ダイソーで。日本ダイソー起用します。俊足の川崎、二塁に入りました。アウトサイド判定はボール。さあボール1から高めの球、空振り、思い切って振っていきました。打った、流し打ち、セペダ、くっそくっそセカンドランナー残塁。ゲームは延長戦、エキストラインニングに入ります。バッターは先ほどダイソーで途中出場、マルティ。はい、ここでタイムです。日本ピッチャーを変えてきます。マハラ、今日5番手としてマウンドに上がります。ここ抑えたらでかいよ。ボール、ノーストライク、ワンボール。さあワンボールから、スライダー打った、セカンド取った、ワンアウト。マルティン、セカンドゴロに倒れました。バッターは7回途中出場のペドロソ。初球はストライク決まった。さあ初球空振りから、これは見送ってボール。絶対負けない、絶対負けないぞ。豪快に引っ張った、飛びついていく、ボール。ごめん、日本守備を変えてくるようです。川崎変わりまして亀井センターに入ります。さあ4球目、直球しました、高いバウンドになった、ショートから一塁送球、オーケー。ペドロソショートゴロに倒れました。前の打席はホームランのセスペです。ホームラン打ってるもんね。今日4打席目、低めギリギリいっぱい、ストライク。さあ初球ストライクから、ボール、直球外れました、見送ってボール。そして4球目、危ねって、危ねって。今のはフォークを合わせた、高いバウンドになった、ピッチャー取った、スリーアウトになりました。よし、キューバまたしても三者凡退に終わっています。日本この回は打順よく1番からの攻撃です。今日マルチヒットのイチロー。ちょっと待ってよ、山口選手、一回外しますか、一回外しますか。で攻撃のちょっとなんかタイミング見て、山口選手もう一回ブルペン入れましょう。流し打ち、どうだ、ワンバウンド、ツーバウンドしてヒットになる、二塁送球、よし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 、二塁でストップ。いやー、ここで流し打ちの申し子出てるね。バッターは広角打法を得意としている中島、今日はここまで4打数ノーヒット。打ってやるよ、ストライク、アウトサイド厳しいところ、まずは初球決めてきました、高めいっぱい、ストライク、2ストライクノーボール、ボール1球外した。さあ4球目、空振り三振、中島絶対どういうしてきたんだ。さあサヨナラの場面でバッター青木、今日はここまで4打数ノーヒット、スライダー外れました、二塁牽制。さあ1球目ボールから、ボール、インサイドコーナーわずかに外れた、ノーストライク、ツーボール、低めいっぱい、ストライク。さあバッティングカウントになって決まった、ストライク、厳しいね。ちょっと待ってよ、もうブルペン入れとこうか。今ベストか、ちょっと待てよ、このままでいいよ。
そして5球目シンカーボール外れました。そして6球目空振り三振。大事な場面で2者連続三振。バッターは DH の稲葉。今日はここまで3打数ノーヒット。今日5打席目まっすぐ見送ってストライク。どうにかしたい。二塁へ牽制球を送ります。さあ初球ストライクからシンカー打ちました。ファールボール。そして3球目ボール1球外した。次は4球目シンカー外れてボール。さあ平行カウントから外角高めいっぱい見逃し三振。手が出ません。厳しいね。ここでタイムを取りました。日本ピッチャーが変わるようです。渡辺今日6番手としてマウンドに上がります。頑張りましょう。いやーこんな試合になると思わなかったな。直球外れました。ノーストライクワンボール。さあ2球目どうにかなるよ。するよ。スライダー決まってストライク。そして3球目打ちました。これはいい当たり飛びついていく。レフト前クリーンヒット。さあノーアウトで勝ち越しのランナーが出ました。バッターはバレン。今日はここまで3打数ノーヒット。これが4打席目になります。ここでタイムがかかります。さあここはダイソーを起用するようです。メリーニョ1塁に入りました。さあ1球目ボールから外角低めいっぱいストライク。低め打ちました。ショート取った。一塁はどうか。一塁はセーフ。よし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 。バッターはオリベラ。今日はここまで4打数ノーヒット。これが5打席目になります。さあ1球目ストライクからインサイド。判定はボール。決まったストライク。よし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 。ランナースタートを切った。外した。二塁タッグアウト。オッケー。なんかオッケー。ツーツーピッチから外角低め打った。オリベラ粘っています。高め際どいボール。オリベラよく見ています。次が7球目。おっしゃ、いいなピッチ。延長11回決めたいね。そろそろ決めたいよね。西川今日はここまで4打数2安打。これが5打席目になります。どうも投手データってやっちゃうな。投手からいけるんだけど。杉内選手入れますか。ストライク。まずは初球決めてきました。さあ1球目ストライクから高めいっぱいストライク。流し打ち。ライト線。おしよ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 し。いけないね。これはやめときましょうか。内川これで今日3安打。さあノーアウトでサヨナラのランナーが出ました。まずは1塁牽制。アウトサイドコーナー空振り。バットが空を切りました。ワンストライクノーボール。さあ1球目空振りから打った。流し打ち。ヒット。レフトからサードへ送球。これはものにしたいぞ。これはものにしたいぞ。まあスクイズなんてものできないからやめる。なんとか打つ。バッターは10回途中出場の亀井。亀井さん頼む。さあ1球目ストライクからこれは見送ってボール。ワンストライクワンボール。アップアンドイン空振り。バッター追い込まれた。第4球は流し打ち。どうだ。ファールボール。スライダー見送ってボール。
亀井よく選んでいます。そして6球目チェンジアップ外れました。次が7球目チェンジアップ打った、サード掴んだ、三塁へ送る、セーフ、危ないっす、危なかったっす。途中出場石原今日2打席目、ここでタイムを取りました。チャップマン球速いんだね。まあ、絶不調ですからね、164キロも出ないと思うから。アウトサイドボール、ノーストライクワンボール、頑張れ。さあボールワンからスライダーはボール、低めギリギリいっぱいストライク。そして4球目ストライク決まった、ツーツーピッチから外角見送ってボール。さあフルカウントになって空振りストライク、バットが空を切りました。今日はマルチヒット岩村、これが5打席目になります。低め安定はボール、ノーストライクワンボール。さあワンボールから高め際どいボール、ノーストライクツーボール、アウトサイド高め。そんな難しい球は投げれないべ、向こうも低めギリギリいっぱい入ってんのかい。さあ5球目カーブ外れてボール、岩村よく見ています。次が6球目ストレート打ちました。アウトサイド高め打った、ショート取った、神の一打を今ここで真っ直ぐに送ってストライク。さあ1球目ストライクから流し打ちだ、いややった長かったすごい長かったけどやりました。さあ今日の試合をハイライトでやりました、神の一打ですね、でいいですね、やりましたよ。いや長かったですね長かったけども報われた、報われた、報われた。まあ、キューバ相手にこの感じだったら難易度はちょうどいいんじゃないですかね。まあね、もうイチロー選手もそうだけど俺も内海選手だと思うよ今日は。さて今日のプレイヤーオブザゲームはサヨナラ打を放ったイチロー。いやまあ全然イチロー選手文句ないんだけどもさ、俺の中では内海選手かな。で試合を決めています、実況は谷口。やっためっちゃ気持ちいいね。何分の動画ですかこれ、わかりません、すごい撮ってたと思うよ。これは嬉しいですね。この5-0って書いてあるのはオーストラリア勝ってるんですよね、オーストラリアですね次ね。いやー嬉しいねー。はい、明日はオーストラリア戦頑張っていきましょう。あーよかった、めっちゃ嬉しいわ、めっちゃ嬉しいわ。じゃあ散々チャンス作って点取れないのはなかなかの問題だけどね、まあ、そこはもういいわ、今日は結果としてそういう結果が残っちゃったから。まあ嬉しいですね、やりましたやりました、神の一打ということでいいんじゃないでしょうか。あれ実際神の一打出た試合って何戦でしたっけ、韓国戦だっけ。はい、まあいいや、とりあえず終わるわ疲れたわ、終わります。はい、じゃあまたバイバイ。